さて今日は皆さんにこの写真をこんな感じにね仕上げる方法をご紹介したいなというふうに思います。はい、というわけで、皆さんどうもこんにちは、奥沢でございます。さてカメラ好きの皆さんはきっとね、ライトルームとか、フォトショップといった、ツールを使ってね撮影した写真を仕上げてる人多いと思うんですけど、今日は先日僕が新たに取り入れたルミナーネオを使った写真編集プロセスを紹介したいなと思います。ルミナーネオ知ってはいたんですよ。知ってたんですけど、いやこれはね完全に僕舐めてましたね。率直にねこのルミナーネオを使ってみた感想をお伝えすると、とにかく簡単。Photoshop でレイヤーをいくつも使ったりマスクを駆使しないとできないような表現が AI が組み込まれた専用ツールで簡単にねできるんですよ。例えば水面とか、空がこう白っぽくなっちゃってるのを補正する専用ツールっていうのがあって、他のツールでは、自分でねマスクして HSL とかあとはカーブといったすごくこう汎用的なツールを使って調整しなきゃいけないところを、ルミナーネオだと勝手に識別してくれるので、専用ツールを開いて、でそのスライダーをこうやって調整するだけで、簡単にできちゃうんですよ。先ほどお見せしたこの写真も、この日はねすごく晴れ渡った雲一つない空で散歩するには本当もう最高の日だったんですけど、正直この写真自体にはやっぱりちょっと面白みはないんですよね。写ってる大部分が空なので、もっとこう空にテクスチャーとしてねこう雲とか、そういったのがある方が面白いかなと思うんですけど、そんな時に例えばこのスカイツールを使うとこんな感じで好きな空を選んで、ワンクリックで簡単にこう空を入れ替えることができるんですよ。でもちろん、空を入れ替えるだけだったら、他のツールでもできるんですけど、このスカイツールはねこの新しい空の光の具合だったり、あとは色温度っていうのを自動的に解析して、でスライダー一つでその空以外の部分とねこの光の具合っていうのを簡単にこうミックスすることができるんですよ。写真の中に水面があれば入れ替えた空の模様っていうのをちゃんとね水面に映し出すこともできます。でさらにこの東京タワーの写真はこの雲からね光が差し込んでる、これも実は後から足してるんですけど、これはね太陽光線っていうツールを使って入れ替えた空の隙間から光が降り注ぐようにね、こんな感じで太陽を配置して、で光の長さとかそういったものを調整すれば、ほんと最初は何にもなかった東京タワーの空が、こんなね全く雰囲気の違った写真にねすることができるんですよ。特にやっぱりね風景とかはその空の印象で全然ガラッとイメージが変わるので、この写真もこの写真もこの写真も全部これね空が気に食わなくてボツになってた写真なんですけど、こんな感じでね蘇るというか、これは本当にねめちゃくちゃいいなと思いました。ここまでやっちゃうと、これはこう写真と呼べるのかっていうのは一旦ここではひとまず置いておいて、クリエイターや、自分の写真にねこう新たな可能性を与えてくれるツールとしてはすごく面白いかなと思います。でもルミナーネオまだまだねこんなもんじゃないんですよ。次はもう少しツールを細かく見ていきたいなと思うんですけど、ルミナーネオのメイン画面はこんな感じになってます。で画面の右側にあるこの生成 AI ツールを使って、何かをこう消したり足したり足りない部分を広げたりといったね、ことも写真をこう編集する前とか編集後にね必要ならやることができます。写真の編集はこのね画面の上のプリセットから選んで始めることもできます。こんな感じでいろんなねプリセットが最初からプリインストールされてはいるんですけれども、自分でねこういろんなツールを使ってお気に入りのスタイルっていうのを見つけたら、それをマイプリセットとして保存しておくこともできます。ライトルームのねプリセットを使ったことがある人ならこれわかると思うんですけど、色とか、露出とか、そういった部分はねこうプリセットとして、簡単に保存して再利用できるんですけど、ただマスクが絡んでる部分に関してはライトルームだとプリセットができないんですよ。ルミナーネオでは AI が、基本的にマスク処理は自動でやってくれるので、マスクがこう絡んだプリセットっていうのも作ることができるんですよ。ゼロから編集を行う場合はこの一番上の右のね編集タブをクリックします。このね右側にこういろいろとツールがずらっと並んでると思うんですが、ルミナーネオのツールはほんとねすごく直感的に使えます。パッと見
何のツールかわからないものも一部あったりはするんですけど、でもそこはね、一度使ってみれば、ああ、そういうことかと、わかるかなと思います。基本的な露出やコントラスト、あとホワイトバランスの調整は、このね、現像ツールを使って行います。で、ルミナーネオには、色味を大きく変更する専用ツールがたくさんあるので、まず最初はこの現像ツールを使って、できる限りニュートラルで自然になるように最初調整するのがいいかなと思います。で、その後で、例えばフィルムルックにしたいなと思ったら、このマットツールを使って少しね、落ち着いたトーンにしてみたりだとか、あとはソフトフィルター的な効果を加えたいっていう場合は、光沢っていうツールを使ってソフトフィルター効果を足してみたり、あとは夕日をもっと印象的にしたいなっていうことであれば、このトワイライトっていう機能を使うことですごくね、印象的な雰囲気の夕焼けっていうのを演出することができると思います。で、ほんとね、いろいろとツールがあるんですけど、さっき挙げたスカイツールとは別に、もういくつかね、僕のお気に入りを挙げるとすると、まずね、このスタジオライトっていうツール、これがね、すごくて、後から光を足したりすることができるんですよ。例えばね、こんなテーブルフォトみたいな、俯瞰写真に、後から木漏れ日みたいなね、光のテクスチャーを足してあげることで、すごく平面的だった写真が、なんか立体的に見えるような感じがしますし、光のテクスチャーや位置、あと硬さっていうのも自由に変えることができるので、本当にね、撮影時に自分でわざわざライティングをセットアップしなくても、いろんなバリエーションのライティングっていうのを後からね、撮影後に瞬時にいろいろ試せるっていうのは、これね、すげえなと思いましたね。でもちろんね、物撮りだけじゃなくてポートレートにも結構使えるなと思ってて、よくあるブラインドから光が差し込んでるみたいなやつも結構簡単にね、エミュレートすることができたりします。もう一つ、こんなスマートフォンで、人物をちょっとね引いて写真を撮ると解像度が足りなくて、髪の毛とか顔の細かい部分がね潰れちゃうっていうことが多々あったりするんですけど、このスーパーシャープっていうツールのフェイスエンハンサーをオンにすると、通常のシャープツールのエッジを強調させるだけとは違って、元絵の上から AI がね潰れた部分を書き足してくれてる感じがするんですよね。このビフォーアフターちょっと見比べてみてもらっていいですか。これがビフォーです。で、フェイスエンハンサーをオンにしたのがこちらになります。で、こういった部分はやっぱりね、AI の力を借りないともうどうしようもないので、これがワンクリックでできるっていうのは本当にすごいなと思いましたね。で、このルミナーはこんなツールをずらっと見てもらったら分かる通り、本当に写真でこんな雰囲気にしたいなっていうものがそのまんまツールとして並んでいるので、これら多くを Photoshop で実現しようとすると、それぞれのちゃんと決まったやり方っていうのを知らないといけないので、スライダー一つでできちゃうのは本当にね、手軽で簡単かなというふうに思います。こんな感じでもっとねいろいろと細かいそれぞれのツールを1個ずつ紹介していきたいんですけれども、ちょっと長くなりすぎてしまうので、今日はここまでとしておきますが、Photoshop でね本当写真を調整するのはどうにも難しいし面倒だなと、僕と同じように感じている方がいれば、ぜひねこのルミナネオを試してほしいなというふうに思います。で、公式サイトでは結構定期的に割引キャンペーンやってたりとか、あとねこの動画の概要欄にも 10% ディスカウントで購入できるリンクを貼っておくので、ぜひね、興味のある方は検討してみてほしいなと思います。はい、というわけで、本日の動画は以上となります。では皆さんまた次の動画でお会いしましょう。ピース。